政府は今日、自動車産業のデジタル戦略を公表し、高度なソフトウェアを搭載した次世代車 SDV、ソフトウェアディファインドビークルの開発を進め、日本勢の世界シェアを2030年時点で3割にする目標を掲げました。システムの標準化や車に搭載する半導体の研究開発などに官民が連携して取り組み、先行するアメリカや中国に対抗します。